こんばんは、みつのあじこです。前回に引き続き逆プレゼント企画のお手紙を紹介したいんですけど、皆さんにお送りするプレゼント、実はちょっと悩みました。香りが伝わらないポッドキャストだからこそ、なんとかして香りを届けたいなと思ったのがきっかけです。今回のテーマはムエット。香りの世界では必需品のムエット、日本語だと四香子と呼ばれたりもします。語源はムイエ、浸すとか濡らすという意味があるフランス語です。香水屋さんに行くと細長い紙にシュッと一吹きしてお試しくださいなんて渡してくれることもあります。私も授業の中で生徒さんに香りを試してもらうとき、精油を少し落として嗅いでもらったり、精油をブレンドするときには何種類もの香料をムエットで合わせてみて好みの香りを探すのに使います。今回のプレゼント企画、せっかくなので今まで話題に出た精油を皆さんに嗅いでもらいたいなと思ってムエットをつけることにしました。はじめは学校で扱ってる教材のムエットにしようかなって思ってたんですが、たまたま可愛い色の画用紙を見つけたので手作りすることにしました。昨日ポスト投函してきたので、今週中には皆さんのお手元に届くと思います。ムエット、香りを試すものではあるんですが、私はしおりとして使ったり、タンスの中に入れたりして、しばらく香りを楽しむことが多いです。お送りしたのは精油のほのかな香りですが、手帳に挟んだりロッカーの中に入れておいたりするとしばらく香りが楽しめると思います。さあ、いただいたメッセージ続きを読みたいと思います。大場さん、本当はこちらから誕生日プレゼントを送らないといけないような気がしますが、初めてアロマ、毎回楽しく聞いています。今後も無理せず末永く配信を続けてください。おばさんも無理せず末永く配信続けていきましょうね。お互い様です。ありがとうございます。続いて、積み立て野郎から抽出した芳香蒸留水で作った化粧水の感動が忘れられない小丸さん。お名前長い。あ、いいですね。野郎っていう植物から取ったね、芳香蒸留水。わあ、香ってみたい。ちょっとローズマリーっぽいイメージなんだけどな。あじこさんの好きな植物油は何ですか？私は食用ならパンプキンシードオイルです。スーパーカップのバニラアイスに乗せて食べると美味しいのです。また遊びましょう。はい。ぜひまた遊んでください。パンプキンシードオイルか、いいですね。私は、最近米油を使うことが増えました。化粧品を作るときもそうですし、お料理もね、オリーブオイルとか値段上がっちゃってるので、最近米油に変えました。あとは、肌に塗るのは、
お手頃なマカダミアナッツオイルとかが好きですし、お菓子作るときは香りの残ってるココナッツオイルを使ったりもします。植物オイルはね、ちょっとゆっくりどこかでお話ししようかな。ありがとうございます。続いて、ポッドキャストネームはないですって書いてるんですが、お友達のみっちゃんだと思います。これからもますます素敵に年を重ねて、私たちの憧れのお姉様でいてくださいね。ああ、憧れのお姉様でいられるように頑張ります。年齢不詳でいつまでいられるかっていうのをね、そんな話もまたしましょうね、みっちゃん。ありがとうございます。続いて、もぐたん。先日はベビタンにお祝いありがとうございました。私にはないゆっくりとした可愛い声が大好きです。あまりに好きな声なので、ぼーっと声を聞いちゃって、内容を書き直すことも。チョコレートやバニラの貝がやはり食べ物好きとしてはウキウキ。ニントクくんのお墓の話も楽しかったです。これからも楽しみにしています。そう、赤ちゃんの匂いの回は、モグタンチのベビタンを抱っこさせてもらった時のお話です。食べ物の話ね、よくみんなに言われます。このポッドキャストが飯テロになってることも多いみたいです。食べ物と香りは切っても切れないお話なので、これからもしたいと思います。ありがとうございます。続いて、一服さん。ずずしくも X のやりとりに載せられて応募です。こちらでは、もうすぐ金木犀の香りが漂いそう。あじこさんの秋の香りは何ですか？私は圧倒的に稲刈りの田んぼのカサカサした匂いです。ああ、わかる。藁の匂いね。秋の匂いか。まあ、イプーさん書いてるみたいに、金木犀がやっぱり秋の香りだなって思うんですけど、同じ頃に漂う銀杏の香りも秋の匂いですね。この銀杏と金木犀はちょっと調べたいことがあるので、またどこかでお話ししようと思います。ありがとうございます。そして、黒柳りんごさん。初めてアロマたくさん更新されていますが、一生懸命追って聞いてます。身近にある香りに関することを科学的にわかりやすく説明されるので、聞きながら毎回へー、ほーっと声が出てしまいます。これからも楽しくてちょっと賢くなったような気がしちゃう、初めてアロマ楽しみに拝聴します。柿渋ボディーソープ。今回の石鹸の回を聞いて、次は固形を買おうと思いました。より旦那、息子、そして私も召集していきます。キラキラさんにもいつかお邪魔したいです。ポッドキャスト聞いてて、ちょっと賢くなったって嬉しいですよね。何か学ぶことがあるような内容ではないと思うんですけど、ちょっと役に立てたら嬉しいです。ありがとうございます。もう一名応募いただいてるんですが、匿名でということですので、ここまでです。たくさんのメッセージ、本当に嬉しかったです。ぜひ、香りのムエット、楽しんでください。お相手は、蜜のあじこでした。おやすみなさい。